今日はデジタルパーマとカットですね。波巻きパーマやってみたくて、これのちょっと短く隠れる長さで、普通下ぐらい、じゃあそれぐらいがいいです。ウエイトをしっかり決めてあげることによってウェーブがきれいに重なっていくんで、正感にしていきましょう。はい、カールのスタートラインこの辺りですかね。どの辺がいいと思いますか？上目の方が多分お顔の形にも合ってるかなと思います。お願いします。お願いします。可愛いぞ。めっちゃ嬉しい。ね大好き。